星めぐりの歌は、宮沢賢治作詞、作曲の歌。賢治の著作、双子の星にて歌詞が用いられるほか、銀河鉄道の夜にも登場する。お使いのブラウザでは、音声再生がサポートされていません。音声ファイルをダウンロードをお試しください。歌に登場する、赤い目玉のサソリとは、サソリ座の心臓、アンタレス、青、い目玉マの子犬とは、大犬座のシリウスであり、 蛇のトグロとは逆絵字が特徴の竜座のことである。また、小熊の額の右辺は、空の巡りの目当てとは、北極星のことを指していると思われるが、北極星は本来、小熊座の尾の先の星である。アルファー星を目玉と表現するなど、星座の一般的な解釈とは異なる部分もあるが、歌詞は夜の天空の幻想的なイメージに満ちている。主旋律は親しみやすい。 コイン音階で構成されており、BGM や様々な派生作品中のテーマ曲に採用されている。赤い目玉のそり広げたわしの翼青、イメ玉の子犬、光の蛇のドグロ。オディオンは高く歌ひつゆと仕事を落とす。アンドロメダの雲は、魚の口の形。大熊の足を北に五つ伸ばしたところ。小熊の額の右辺は、空の巡りの目当て。 検事の歌詞を用いて新たに曲をつけたものがいくつか発表されており、丸山明、鈴木照明、随木重、ザバダックなどによる星巡りの歌が出版されている。ありがとうございます。